新記録出してくださいよ。持ってないな、持ってですじゃ結構いいペースで釣れてるように見えるけどね。乗ってんのみたいな。そうそうそうなんで今乗ってんの？うまいから体型不思議なところだな。大丈夫だ。カーボンの方がいいかもしれないな。使いやすかった。でも絡んでないな。大丈夫だ。教えて。お、絡んでる。ちょっとゆっくりめでたぐろうか。絡んでっちゃうから、それだけうまくつまんば。うん。順番に、こうやったら順番に、こっちこの指みたいな感じでやった方がいい。仕掛けが長い。倍の本数に倍のスピード。せめて仕掛け変えようかな。でもトラブるんだよな。うん。その一番上に食ってる今。俺じゃあもう食うとこにねえじゃん。何も。そういうことすんの？そこで食ってよ、ずっと。今いないもん。うい、出稼ぎ。うん。出稼ぎで、外れないやつね。で、餌がなくなっちゃうやつ。出稼ぎの時はタグってる時に今回らなくなっちゃった途中で。あんまり小さいとも感覚はない。餌交換は頻繁にできない。数釣る釣りじゃねえんだな。そうなんだな。お酒を避けなきゃいけなかったんだ。気にしてなかったな。避ける。そう、お酒を避けなきゃいけない。お酒を避けなきゃいけなかったんですよ。ここでそこ。山頂。俺さ、うん。あんまり見たことないんだよね。マジ。流れてくるネタだけ知ってるだけ。アニメしか見たことない。あ漫画は見たことない。あ、同じだよ。つうことは10メーターラインの方がいいのかな。いや、嘘でしょ。引くね。君。でかいな。君引くね。君って感じ。村田はじめも。売れてんならまず問題ねえだろ。
いなくなった。くそ量にならないと手繰りは大変だな。結果的に手返しが悪くなっちゃうからね。そう。うわ、あ、誘えなかったぞ今。でかった。でかい。バラバラにしなきゃダメこれ。これほら入ったよこれ。この後どうしたらいいこれ。欲しい？一匹取れちゃった。もうちょっとなんだ。はい、もうちょっとのところで縛っちゃった今。残念。こうどければいけそうだけど、その最後の一箇所がガッチリですよ。ガッチガチガッチマン。ないところでこれをやるのか、釣れてるうちにこれをやるのか。今なら練習できるんだから、俺はね強くなりたい。強くなれる理由を知りたい。よしいいぞ。楽しそうだろ。そうだな。よしよしよしとか言って何もないじゃん俺。ね。6本針にするか。じゃあ6本針ならまともでしょ。そうやで。出っ張りのないこのグリップは持ちやすいね。やっぱり。うん。ない方がいいんだ。と言っていつか壊すよその辺のもの。ね。うん。どうにかしてよ。お前の役目だろ。よくわかんないけど。誘いの幅が違うのか。そうだからダイナミックに誘った方が釣れる魚もいれば、小さく誘わないと釣れない魚もいる。そう融合させればいいんだね。層が厚いね。12メーター。そこやりてえな。そこやりてえけどどうしたらいいんだ。めんどくさいんだよな。
餌ねえとこに食ってきてる。マジわけがわからない。餌とくそ疲れてきた。